小倉です。ご乗車ありがとうございました。この列車は15時22分発さくら558号新大阪行きです。次の停車駅は新山口です。13番乗りはさくら558号新大阪行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。お見送りの方は黄色い点字ブロックまでお下げください。さくら号ドアが閉まります。